清少納言枕草子。踏み月ばかりに風糸を吹きて雨など騒がしき日、大方糸涼しければ扇も打ち忘れたるに、汗のか少し抱えたる綿絹の薄着を糸よく引ききて昼寝したるこそおかしけれ。七月ごろ風が大層吹いて雨の音がうるさい日、大抵はとても涼しいのでもう扇のことも忘れてしまって、汗の匂いを少しまとっている綿の衣の薄いのをすっぽりかぶって昼寝をするのはとてもいいものだ。